では私おすすめの一押しのアイテム、この薄さ、この大きさ、何が入ってると思います？これユニフレームの商品なんですよ。ユニフレームの商品で中に入ってるのはこんなもの。バーン、わかんないですよね。これコンパクトに収納できるアイテムなんですけども、これをこう広げます。じゃーん、こんな感じで、下に足をつけるんですけども、足はこれを十字にこうスリットが入ってるんですけども、このスリットを組み合わせます。でこんな形、バッテン印にして、この焚き火台の横にこう下に小さな穴が開いてるんですよね。この小さな穴にこれはめ込みます。そして、これ上の五徳になるんですけども、これもこういう風に2つスリットをはめ合わせて、ピタッてくっつけてから取っ手をこう挿入するんですよ。こんな感じで、五徳ができるんです。足こんな感じ、本体こんな感じ、取っ手もついてます。上に五徳を乗せると、こんな感じ。何ができるかっていうと、すんごい便利。この中に何でもいいですよ。ティッシュでもいいし、割り箸でもいい、その辺から拾ってきた松ぼっくりでもいいし、炭買ってきてもいい、燃料持ってってもいいんですけども、とりあえず燃やせるんですよ。小さいコンパクトな収納状態からこれ組み立てて、もう中に入れて火つけるだけで暖が取れる。北海道のツーリング6月にも行きましたけど9月にも行きましたけど、どっちも寒かったです。で夜になってね、外でキャンプしてて、火があるのとないのでは雲泥の差。これ実は3日目ぐらいにも使ったんですけど、3日目はね、確か夜にこの上にアルミの使い捨てのお皿乗っけて肉焼いて食いました。キャンプ場とかで売ってる炭買ってきて、で砕いてこの中に入れたんですけども、あったかい。ストーブないのあるのとないのじゃ全然違う。これ本当にあってよかった。でこれいい商品ですね。で五徳外すと結構大きいものもね燃やせるんですよ。この大きさですけどもね、北海道で知り合った、ご夫婦でキャンピングカーで来てた夫婦もこれ見て、いやーこれどこで売ってんのって、いや Amazon で売ってますよって教えたんですけど、 Amazon わかんないって、いやモンベルでも売ってるんじゃないかなと、その辺のキャンプ用品屋さんで売ってますよって。めっちゃこれすんげえ気に入ってました。コンパクト、あったかい、便利、大変優れたアイテムです。これはぜひともおすすめしたい。焚き火台はね、ユニフレームに限らずいろんなメーカーから出てますんで、自分でこれだったら持っていけるかなっていうぐらいの大きさのものがあったらいいと思います。B6くんとか、あとノースイングルの焚き火台とか、ノースイングルの焚き火台は大きいんですよ、これぐらいで。で厚みもねこれぐらいあるのかな。収納袋に入れるとコンパクトだなって思うんですけども、ぶっちゃけ言うと北海道ツーリングに行く時いろいろ持ってきたくなるんですよ。あれも必要だこれも必要だって。荷物がほんのちょっと一つの部品ちょっと大きくなるだけでかなり容量がかさばるんです。なので私できるだけその収納時にコンパクトになるようなアイテムが好きです。これは人それぞれで、後ろに目いっぱい積載スペースがあるから俺はもうとりあえずでっかいものが好きだっていう方ももちろんいらっしゃるでしょうし、もうそれぞれお値段も違いますから、それ皆さんのツーリングスタイルに合わせて選ばれてみてはいかがでしょうか。以上、ユニフレームの焚き火台でした。ユニフレームの焚き火台の他にこいつも便利だったっていうのがジェットボイル。いや最初ね、青井空さんの動画見て、いやジェットボイルこれ欲しいな、空さんすげえ高級品使ってんな、でもお高いからな、安いやつでもいいやとかって思ってたんですけどね、ついつい勢いで手出して買っちゃったんですよ、このジェットボイル。ジェットボイルの他になんだっけ、ピーなんちゃらってやつかな。これの優れたところはですね、この中に全部五徳から台からガスからみんな収まってる。クッカー持ってる人は大体わかると思うんですけどもね、この中に基本的には収まるんですよ、缶からとか。でもね、私この収納が好き、ジェットボイルが好き。まずバーナー本体なんですよ。でクリップカチャってやって、出てくる。でガス、これね一番最初に初期に買ったカートリッジなんですけどね、まだ残ってる。1年以上使って、なぜかジェットボイルの効率がいいからです。でこれ五徳、一回も使ってないですよね。付け替えるバーナーのところにカチャってつければこれで焼いたりとか煮たりとかできるんですけど、でこれがね台座。これなんで台座ついてるかっていうと、ケツペタにはめることができるんですよ。こんな感じ。ジェットボイル細長く上にこうそびえ立つんで、万が一にも倒れないようにという措置らしいですけど、私ぶっちゃけねこの台座使ったことない使ったことあるかな、多分おそらく使ってない。テーブルの上にね
水平にボンと置けばまず倒れたことはないです。ちょっと紹介なんでちゃんとした手順でやりますけども、ここにねねじ込む。やばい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 。ガス漏れた。ちゃんとここ閉めてからねねじ込みましょうね。くさ、これでカチッてやったらボッてくるかな。怖っ。今回つけませんけどね。それでここに下についてるフィンをガードするためのこのカップパコって取ってこんな感じ。あと蓋。ジェットボイルすんごいいい、とってもいい。ただね、風が吹いた時は若干弱さを感じるかな。ものすごい強風の中だとね、そんなジェットボイルの効果あるかなっていう感じです。若干の風だったら使えるし、結構風が吹いててもね、お湯はちゃんと沸きました。でお湯沸く速度ももちろん速いです。結構な量沸かしても1分ちょっとかな。暖かくなるとね、ここのなんか羽のところがねオレンジ色になって、あ、沸騰したなってのも分かるんですよ。ジェットボイルの音自体も結構ショーってなってるんで、わ、沸騰してんのかいやっていう時があるんですけども、それでも大丈夫で、蓋にこういう風にね注ぎ口がついてるんですよ。だからジェットボイルの蓋こう閉めますよね、カポンって。沸騰した状態でもこれ持って熱くないんですよ。このままね注げる、こうピューって、すげえ便利。もちろんね下外しますよ。こうプラスチックのとこ持ってパコってやって外せればこの注げますし、この中にラーメン入れてもよし、このままねズルズルって食べることもできます。私がこれで調理したっていうのはパスタぐらいなんですけども、パスタ2つパキッて折ってこの中にドッて入れて、で茹でて、あとジャッて開けて水切ってカマカマして食べるんですけど、これとにかく便利な。ゆで卵を作ったりする時もね、これに水入れて、弱火でしょぼしょぼすればねゆで卵もできますし、お湯沸かすのにはまずジェットボイルは便利ですね。本当は夜間持ってこうかなと思ったんですよ、ジェットボイルじゃなくて。ただ夜間持ってった際は、ストーブがもう1個必要になるわけで、夜間単体ではもちろんお湯沸かせないですよね。でそれ考えた時に、いやどうしよう、夜間邪魔になるかなって、これ単体で調理できるジェットボイルがあれば一番いいのかなと。お湯沸かすためだけにね夜間使ってしまうと他のことできなくなってしまいますから、もう一つの熱源を得る、調理器具を得るという意味合いでもジェットボイルはものすごくおすすめです。ジェットボイルの類似品とかも結構出てるんですけども、類似品でも何でもこの形のやつがあればすごいいいなと思います。収納もあっという間にできますし、コンパクトだしいいですよね。ジェットボイルが良かった。今回持ってって結構活躍しました。お湯沸かすのも使ったし、パスタ茹でるのにも使ったし、ゆで卵茹でるのにも確か使ったはず。正直これ一番邪魔でかさばるだろうなと思ってたんですよ。実際使い始めたら、わ、ジェットボイル便利じゃんっていうことで大活躍しました。以上、ジェットボイル、これはおすすめ。類似品もいろいろありますけど、下にちょっと焚き火台と一緒にリンク貼っておきますんで、これいいなと思うものがあったら、用意してみるのもいいかもしれません。以上、ジェットボイルの紹介でした。続く。